これ誰？ママ早く暮らしてるからどうぞ。いいと。誰これ？ママって。じゃあ行こうか。パズル。ママ。じゃあ行こうか。コアラ行って、すごいよで、綺麗なこれ模様のこうで、その流れで顔をだから。今から行く。ピンさんいなかったね。気持ち悪いな。あ、本当だ。よく見たら。どうか見たら綺麗だけど。かっこいいな。かっこいい。全部はまだ。はいはい。すげえ、すごい。あ、長いてもだな。あらら。